政府は牧之原市や吉田町などで竜巻被害を含む今年8月から9月に起きた大雨被害について激甚災害に指定すると閣議決定しました。激甚災害指定により農協や漁協などが所有する倉庫や作業場などの共同利用施設の災害復旧事業の国庫補助率は通常の2割から最高9割までかさ上げされます。また農地や水路、林道などの復旧事業や公共土木施設の災害復旧事業の財政援助も1割程度引き上げます。施行はあさってからです。